もう一度虹を追いかけるための歌を歌います。この空を晴らすための虹を超える幼馴染フォークユニットブルーバード。幼稚園からの幼馴染であるラッキとソーテンは、一度は音楽の道を諦めてサラリーマンとなる。共に会社を辞めて夏菜のサポートも受けながら再び夢を追いかけ始める。は？何言ってんだよバカ。あ、バカって言った方がバカなんだよ。大丈夫かな。緊張してんのか、顔こわばってんぞ。ま、なるようになるさ。僕とソーテンは音楽を諦めて普通のサラリーマンをやってたんだ。でもいろんなことがあってさ、夏菜さんという強力なメンバーに加わってもらって、もう一度音楽をやろうとしてる。これから聴いてもらうのがこの曲の本当の姿です。